あのエネルギー問題で言うと、うん、これはね、これどうしたって、ね、岸田さんがねもう夕飯振るってないよね。それでね、言い訳としてるのは、はい、原子力規制庁の人事っていうのが、6月いっぱいまで、で新しい人じゃないっていう言い方だ。原子力規制庁っていう人がの委員長がね、新しくなったら なったら変えるっていう言い方なんだけど、それはもう7月以降の話だから、もう全部選挙終わってから、うん、変えるっていう話だよ。でそれは原発さらに稼働していく、火力発電もその稼働するっつっても多分1年以上かかるから間に合わないだろうと、すぐにではできないだろうと、これは無理だよ、もう今さや、うん、もうなんかもうすぐにはできないよっていうところ。え先生ちょっと逆に質問というか、どうしたらいいんですか。あこれ地震も多いし、で原発も稼働せなあかんし、じゃあもう火力発電するとなんか CO2 出しすぎやとか、いやでも中国とかアメリカもっと出してんちゃいますのみたいな、様々な問題。一番簡単なやり方っていうのはあれだよね、正義味方でも言ってるけど、まあ、これちょっと遅れ、あのスタート遅れるんだけど、もうとにかくあの安全基準の工事と審査を同時並行的にやる。原発の、原発は再稼働に向けての安全基準の検査をやりつつ動かして電気作っていく。そうそう、これはもうちょっとむちゃくちゃだけど、安全基準分かりましたとやります。ただしその間あの原発を動かしますっていうことを政治判断するのが一番簡単で、でも京都大学の鎌田名誉教授が、うん、で番組よく来るじゃないですか、うん、で10年後から20年後、うん、100% 南海トラフ地震が来て、うん、東日本大震災の10倍以上です、うん、でそれ太平洋側にドンってくるじゃないですか、うんうん、でそれが来るって 100% 分かってる時に、なんか太平洋側でそんな原発みたいなのがあんまり、まあほぼ日本海側とかね、東日本にあるから、うん、そんなないと思うんですけど、ただその来たところで別に 今来てもあれじゃない、あのはっきり言うと原発動かさないで来ててもホタル似たり寄ったりだもん、うん、だって東日本の時もっと結局津波が原因だってことでしょ。そうだよ、もう結果的にはあれで動かしても動かしなくてもどっちでも大変なんだよ。だからそれだったら動かした方がいいでしょっていうふうに割り切りで、いやそのリスクとして動かさない方が絶対安全だっていうことではなくて、同じなの、あのだって原子炉があったらやる時は全部終わりだもん。極端に言うとね、よく先生がおっしゃってるのは小さい小型原子炉、うん、あれも同時並行的にやるんだよ、研究しながら。あれはすぐはできないからね、はい、10年後とか15年後とか、そうそう10年以内にはできると思うけど、めっちゃちっちゃい原発作る、でそれ原発ついて最悪、うん、嬉しい、新潟森ゆく怒った、あいやいや小林さん受かって怒んないじゃないですか森ゆく怒ったこれは嬉しいな。うわ立憲民主、こういうとあれでしょ、要はあのケツ取るときにこうダイビングする人でしょ。そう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 、フェス型参加でしょ国会で。でも森友子が怒ったっていうのはね、私の同僚の原英史さんって人がいてね、はい、森さんにね国会でやられて、嘘だよ、それ嘘のやられたんだけど、それが国会の議員、国会議員って免責特権ってなってね、うん、国会の中で嘘をどんなに誹謗中傷しても罪に問われないんだよ。なるほど、だから森友子それ知ってるから国会の中でしか言わないんだよ。だから原さんがちょっと腹が立って、うん、おいで国会外のところのツイッターだと国会外になるわけ、はいはいはい、同じこと喋ってくれって絶対喋んないんだよ。へえ、それ分かって、要するに国会内だったらいくら言っても大丈夫って分かってて言ってるんだ。すごいよこれ。すごいですね。だから絶対に他のところでは言わないの。国会の中でしか言わない。いやいや、僕ら見てる側からすると、なんかその面白いし、まあ面白いって分かりますけど、言われた本からなんかすると憎たらしいというか。いやだって嘘だよあれ。嘘を言われる。私もだからあれ毎日新聞が出ち上げて、それと毎日と私は結託してると思うけどね。あのそのお互いに嘘を国会で質問させて、それをまた報じてる、そういうパターンだ。あ、そんなんもあるんですか、うん、ネガティブキャンペーンで嘘言わして、嘘言わして、その記事書いて、そうそういうばっかりだよ。だからあの根っこのところで毎日新聞が名誉毀損だっていうのを訴えて、それで原さんはあの日審で勝ってるんだけどね、勝ってるんだけど、その嘘を国会内で喋るとこれは免責特権なんだよ。あ、なるほど、議員の権利ってことですか。一回国会外のところで森さん一個だけちょっとチョンボしてね、一個だけちょっと変なの喋ったから、そこで名誉毀損を今訴えて、それで一審分かってるんだよ原さんは。で二審は年内に多分出るけど、でも森さん怒ったって喜んでますけど、これ比例でまた復活当選みたいなのは、
まあ、これ多分ないんじゃないの。チェック書、いやいや分かりませんよ、待って待って、いやいや比例森さん待ってね待ってね、持ってきてよかったわ持ってきて、やっぱ朝日新聞やわ待ってください、立憲民主はどれやどれや、あれ維新ですよ、日本共産比例区改選50、あれ立憲民主どこ、ちょっと待ってくださいね、ちょっと待って、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、ごめんごめんごめん、ちょっと待って待って、立憲民、あ森さん、森、ないわ、あ、ないんだ、ないわ、辻元清美さんはさっき受かってましたよ、一応あれだから、はい、あのなんか一人区だからね、はいはい、だから辻元清美さんも必要悪なんですよ、まあまあ、あ悪というか、いや悪というか必要悪ね、言ってしまいましたいやいや違う、いやだから悪悪その通り、違う違う、必要悪、いやいや違うんですよ、対自民とか与党に対して あんだけズバズバ言う人も必要なんですよ、ね、必要悪ね、いや本当に、でもね国会内でね、はい、あれで嘘ばっかり言ってね、うん、なんていうかな、すごい議事録も訂正しないのはね、うん、原さんはねずっとね犯罪人扱いで、原さんはどこ参議院議員ですか、衆議院ですか、原さんってあれだよ、はい、私のビジネスパートナーだよ、普通の民間人だよ、それ それで国会で責められてるんで、あそういうことなんですか、そうそう、それでは、ね、かわいそうやわ、その時私も一緒にやられてんだよ、あのね先生もいいじゃないですか、いや違う違う、 NHK のね人気チャンネルあってから、 NHK のねあのね、はい、あのねほら NHK 放送するんでしょ、うん、その時にね私の写真がね何十分かずっと出てね、高橋も悪人ってんで出てるんだ、そのね資料自体がもう内閣自体、内閣がこの資料間違ってますって何回も言ってるんだよ、いやいやそんなん言わしてもうたら俺勝ってね、先生がさざ波発言して本音進化、まあ、先生さざ波発言してるわって言って、先生が普段言ってるね、あのねマスコミのことマスゴミやとかね、あんなこんなん言うからこんなんなりまんねんってこうつぶやいたらめちゃくちゃ言われて、あのネトウヨって言われてるんですよ、ネトウヨはね香港さんなんですよ俺やないんですよまあでもマスゴミは痛くなるよね、なんかもうこんなな、デペで引くってさ、嘘ばっかり、いや真面目なこと書いたら私真面目に言うけどさ、なるほどなるほど、でもマスゴミのあれじゃないね、さざ波だってさちゃんと下にデータも書いてあるじゃない、だからあんなこと言うんだよ、コロナの感染者数世界比較してアメリカとか、そうだよ全部書いてあるじゃん、さまざまな国と比較してグラフがあって、それ見ると日本はさざ波ぐらいの推移してますよ、まあ確かにそうなんですよ、ただでもそこの一文だけ取られたら、その一人一人の感染してなんかこう辛い目に遭った人からすると、いやさざ波って怒る気持ちも先生でも先生、もういや、もともと言うとさ、あれね、はい、私が言ったね、木村盛夫さんが言った話、そうです、俺だからさ、木村盛夫から倍木村盛夫って書いとけよかったって話じゃん、俺も倍に木村盛夫って書いとけよかった、だってでもさ、な書き格好でさ、あんなの俺が言ってんじゃねえって俺もう本人思う、俺でもね、おまあ、面白いって失礼ですけど、俺の知り合いの人がね、でまずね、正義の味方番組っていう番組やって一番びっくりしたのが、俺気づいたら俺の周り東大の人ばっかりやなと思ってほんでなんかもう東大なんだ、今のマネージャーもね、現場の子東大なんですよ、マジですか、マジですけど、何とも思わなくなってマジですか、もう何とも思わなくなってるし、うん、でその知り合いの東大の人が内閣参与で勤めてて、で俺そんな高卒の俺が偏差値の低い低い学校しか出てないやつが知り合いに内閣参与いてんねやめて、俺内閣参与が変なこと言ってクビになってもうたみたいなね、いやこんな貴重な経験ないというか、あれはでもさ、あとでね、この私のあのね、なんだっけな、番組で菅さんが呼んで話してくれたんだよね、はい、あのクビっちゅうかね、だか私もね腹がちょっとあのね、誰かを言いたいこといっぱいあるでしょ、誰かを貶めてね、あの自衛隊のな周りの土地をね規制する法っていうのは菅さんが出してたんだよ、はいはい、それがね内閣提案だから、うん、実はもうね審議時間がなくなっちゃって、はい、それでね高橋が変なこと言ったってんで高橋を参考人に呼べって言って、それで内閣その土地を土地法案を潰そうという風なのが野党にあったの、自衛隊の基地の両脇だから、その正義に向けたのもやったでしょ、やりました、だからどこぞの国の人たちが勝ったりするか、それは安全保障の問題でどうなの、それはちゃんと法律で規制せなあかんっていう時に
それやらなあかんのに先生のその発言があってそれでなんか参考人で読め言うからいやもうそれ話違うやんでここ大事な法律作らなあかんやんってことでしょ。それで俺もさ分かってねそれであれだよなんかねこれおかしいだろとこんなのそんな法律に俺を呼べなんてそうそうとにかくもう野党があの審議引き延ばしで高橋呼んだら時間切れになるって言ってやってたんだよ。あの時間切れになるのともう一個はやっぱそれでテレビ中継したりとかしてうーん自民党の支持が下がっていくとかそういうのを期待したってことでしょ、うん、それで最後に私がねもういやめるからって言ってそれ最後っぺなんだよ最後っぺもうだからこれは言ってもうやめるってこんなのバカバカしいっつって言ってでも基本手弁当でしょ手弁当だよだから私はだからあのなんかお金ももらってないし、うん、あの普通は車あんだけど車も一回も使ってないんだよ、自民改選55議席を上回りました。現在56いやこれな56だったねこのままいってあと60いくつになってね、うん、もう最高の対象になっちゃうね、はあ、だから結局岸田政権が大勝利っていう風になりますか。いやこれはね安倍さんだあれだそうですいやそうなんですけど、うん、結果的にそういう風になって自民党としたら、うん、運営が安泰というかこれはでもね岸田さんもね後で困るよ。あのね実はね今までね宏池会の人をね優遇しないっていたの、はい、それで宏池会ってあの、ね、正義の味方でもやってるけど、はいはい、久方ぶりの政権だよ。 それでこのねあの政治の論家の人はねもう二十何年間冷や飯を食ってたわけよ、はい、それがようやく宏池会になってそうするとね宏池会普通はね総理になるとこう派閥の会長をね形式的よ、うん、辞めるんだよ。ああなるほどこれはね一応礼儀なんだよ。確かに礼儀、うん、それでね派閥の会長辞めると何が違いがあるかって毎週ね定例会っていうのに行かなくなるんだよ、うんうんうん、でも岸田さん辞めないでずっと行ってんだよ会長もやりつつやりつつそれであの定例会行ってる時に何しゃべってるかっていうとね、うんうん、いや宏池会今まで大変だったかって言ってるわけ。これはどういうことかっていうと、うん次の改造人事これは、8月の中旬にあの、もう党人事があるんだよね、うんうん、その後に次あるよ、うん、もうあの臨時国会やって8月のなんか予定まで決まったけどね、うんうん、それはねそのね党人事終わった後に内閣改造あるんだよ、うん、その時に宏池会を処遇しますっていうサインになってるの。なるほど宏池会からどんどんあの閣僚入ってくるでもねこれ安倍さんのおかげだろって言われたらね結構大変になるよね。いやでも岸田さんが全部自分の実力だってんだったら結構大丈夫なの、ね、うんでもこれちょっと違う声もあるけど、まあ、あの人は人事だからやると思うよ。やると結構ねこれは違うだろうって後でね揉めそうだね。ただ今そ先生の話聞きながら、うん、でも NHK の画面にあってあの言うたら出口調査で、うん岸田さんの政権運営は評価できますかが 75% でした、うん、はい。でもそれ安倍さんって評価ないからね。でそうなんですよ。そうなんですけど、うん、でもこっちも言うたらねポケットにそういうこういう評価ですよっていう武器もあるじゃないですか。それはそれで言わせてるんでしょ。それ、うんそううでね、だからだって安倍さんのあれなんだかな、うん、党内票っていうのは出てこないもんね絶対ね、うん、こういう時のね、1人区32選挙区で、自民現在25勝。こんだけ勝つってんだそうだよ。野党1勝これ、はい、あレオンさんちょっとレオンさん通りました。でも1位じゃないね。それは赤坂優が、ね、連合さんは1位じゃないね。やっぱ違うんですか。だってあの1位と3位で浮かんのと全然違う。この人に 1位じゃなきゃダメなんですかって言ったじゃん。あ、言いました。そういうふうに言ってただけは2位やったらダメ2位でいいんじゃないですかって言ってだからいいんじゃないのって言ってね。そうか、朝日さん、でこれ竹谷さんですか、公明党蓮舫さんで山添さん共産立憲民主党さん、あと2人だね。山本太郎と、まあ、これはどっかのちっちゃいところでしょ。山本太郎さんと生稲さんかな。生稲さんかな、うん、乙武さんちょっと厳しいかな。ちょっと厳しいね。厳しいです。さあ元 TBS キャスター杉尾さん立憲民主党選しました。あ、長野取ったの。はい、取りました。あ、最後のあれが聞いたんだな、文春法かなんかが、うん、対立候補で。ああはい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 、一番最後にチャイコッペしやがったじゃん、あれ。はいはい、あのなんか元タレントの人でしょ。そうはいはいはい。さあ改憲4と166で3分の2行くんですけど現在163。もう行くよ。あ、もう行きます。あ、1人区野党 2席目取りました。うん、っていう状況です。あ、で話戻りますけど、高橋陽一さんの考えで言うとじゃあ冬
停電にならないために節電、ここで国が節電要請しないためにどうやったら、俺ね、あのずっと言ってた話としてはね、あのこれ景気対策にもなるんだけど、うん、あの断熱回収っていうのが一番簡単なんだよ。断熱回収、断熱回収どういうのかというと、既存の住宅でちょっとね熱をとなんていうかな、あの効率よくするための回収に補助金出すんだよね、はい、そうするとね、あの実はエアコンは使わなくてすごく使用量が減るとかね、電気がすごく少なくなるんだよ。断熱回収って壁になんか貼る、そう基本的にはそう、自分で業者呼ばんでいいんですか。だから業者呼んで、あの補助金つけてあげるんで、それでやるんだよ。これが一番簡単なやり方、世界どこでも結構やってるやり方ね。これをやらないとあれだよね、それで省エネって言うんでしょ、はい、逆に言うとこれ断熱回収したら省エネしなくてもそうなっちゃうんだけどね。あの小池さんがおっしゃってた、東京都知事が言ってましたけど、新築の家とかビル作るときになんかあの屋上にとか太陽光しましょう、うん、でそれは個人が出すんじゃなくてその業者が出しなさいみたいなことをなんか言ってたじゃないですか、ある程度の基準で言うと。でもあれは価格アップになるから、うんうん、あれ東京都はもうちょっとやりたいんだったら補助金出さなきゃダメだよ。東京都って税収的にはすごいすごい楽だよ、黒字なんでしょ、ものすごい黒だから。こんなところはあれだよ、あの前の石原さんはちゃんとバランスシート作って知ってたから。小池さんは分かってないと思うけど、あのもう楽勝なんで、こう東京都は。え、その言ったら国がもうあるじゃないですか、バランスシート、要は借金と資産とかね、うん、そういうのある、うんうん、で東京都もバランスシートがあって、そうだよ、石原知事にはもう分かる。石原さんはそれをね早く作って、やっぱりあの人一橋でちゃんとこういうの勉強した人だから、はいはいはい、それでね、私なんかよく言われたの、国も早くやれよ早くやれよって言われて、うん、言われてたくらいな。あ、東京都が早かったんですか。マジ言うと早く私作ってたんだけど、その時は石原さんをね立てるためにね勉強しますって言ってたけど、一応ですよね、 ありますって言えなくて。でもね、あの私総務省行った時に、地方自治体がこういうのをやるっていう時にすごく石原さんに助けてもらって、はいはい、というのはね、あのほらいろんな、私総務省の総務大臣補佐官だっていろいろ指示するじゃない、ふるさと納税作ったから、そうそう、それたくさんさ何聞かれても困るじゃない、私も、うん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 、だから石原さんと東京都に聞いてくれって言ったら東京都ウェルカムです。なるほどなるほど、うん、全部だからみんな東京都聞いてたんだよ、バランスシート。そうそうそう、それはなんで小池さんはバランスシートの作ってんだけど、あ、多分見てないから分かんないよ、多分見てないから。そんなデータラメな見てるかも分かんないじゃないですか。いや見てないよ、見てたら分かんない、あ見てても分かんない人結構いるんだよ。あのエジプトカイロ大学ですよ。だからアラビア語で書いてあったら分かるけど、日本語じゃ分かんないじゃん。